テイちゃんはよ、本当にもうとんでもない自分が考えて育ってて、ね、カエちゃん、カエちゃんはずっとね、こうそんな、カエちゃんにね、ずっと人が好きだしとかで、多分その苦手に見えないんですよ。大ちゃん、手加減の長山にはどうですか。時間かかるねんな。え？それがいい？あ、手やればいいわけ。うん、3、何回かやらん。最初空気が入ってるから。うん。この、やろ。うん。お母ちゃん、おばあちゃんと一緒におせち作りに行きました。お父ちゃんがブシブシやりました。やります。ねえちゃん、大ちゃんどこ行った。姉ちゃんはどこだ。おりこせえな。おりこおりこ、お父ちゃんがご飯準備してくれるの。大ちゃんおりこで待ってる。おりこだね。お待ち、待ってる、待ってる。お待ち、父様。はい、はい、どうぞ。はい、どうも。どうぞ。どうぞ。麦ちゃんも、麦ちゃんも。あれむりちゃんはお母ちゃんが帰ってきた方が嬉しいやな。かつお節くれると思ってる。かつお節もやったよ。やった。うん、むりちゃんブシブシもうたんやて、もうたんやて。そんなこと覚えてないよな。
むげちゃん、この子ひどいで。お父ちゃんはお父ちゃん、お母ちゃんはお母ちゃん、何むげちゃん。むげちゃん行こうね、待ってたの。よしよし。よしよし。むげちゃん食べておいで。むげちゃんカリカリ食べておいで。むげちゃん。むげちゃん。むげちゃん。大ちゃんがおらんなんて食べに行った。大ちゃんが食べ終わったら今度麦ちゃん食べに行った、うん、一緒に食べ。狭いんちゃうんかな。狭いやろな、うん、なんかやろな、うん、多分狭いやと思う。はい、正月前です。酒が並んでます。今日買ってきました。なんかもうどう考えるの。まずは日本代表富樫勇樹のミラクルプレー。平均身長190センチを超える B リングで167センチとひときわ小柄だが、そのスピードとテクニックは超一流。ムーミーちゃん、ムーミーちゃん、こっちこっちこっち、かわいいかわいいみたいな。はい、こっち来てよ、こっち見てみ。かわいいな。空中で体をクワッと一回転。このゴールが今年のアジア大会でのナンバーワンプレーに輝く。はい、このみちゃん名物キワッキワ。お気づきだろうか、コートの中央でボールを受け取ると。およそ13メートル4歩でダンク。驚異のジャンプ力を見せつけた。続いては NBA の小麦です。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録してくれたら嬉しいにゃん。また見てにゃ。ほなにゃ。